どうしたん？何が？ そう、グロリーデイズ。私、グロリーデイズをやりました。グロリー踊った。まあ、言っちゃったけどね。この間のショールームで言っちゃったけどね。今日はすごくこっち側に今カメラがあるから、コメント見ると自然とカメラ目線になってる気がする。いつもねカメラはこっちなんですけど、私ちょっと携帯のセットの仕方が今日は逆ですね。髪巻いてるの？巻いてます。でもなんかゆる巻きって感じ。うん、スクショタイム。誰か、何がいいですか？チーム4。なぎちゃんネイルはしてる？してないですね。ねえ、ネイルやってるメンバー結構いるんですけど、私はなんか髪の毛洗う時に取れちゃいそうで、やりたいんですけどね。20歳になったらやろうかな。20歳になったら、言ってもう1年もないんですけど、まあまあ、はい。1ヶ月もないんですよ。そうなの。今日初めて三宝六食べました。マジ？めっちゃ美味しくない？ね、白樺柄の。あれ、私この間三宝六で真っ白い、なんか真っ白な三宝六もあるんですけど、初めてこの間食べた。めっちゃ美味しかった。なんか2種類あって、私2種類あるの知らなかった。しましまのその白樺のやつしか知らなかった。マジ？知ってた？みんな。何、知らなかったんだけど。三宝六はバームクーヘンですね。めっちゃ美味しい。ほんと美味しい。都内には売ってるんでしょうか？多分北海道店とかそういうところにあるかな。どうなんでしょうね。そう、北海道のやつですね。
ね、アンテナショップにはありそうな感じはある。あ、うん。目をまばたきする時間がもったいないです。その時間の分渚を見れないから そんなまばたきしてる瞬間なんて一瞬じゃない？わからない、自分でもまばたきしてるのが近くにアンテナショップあるから探してみるね。うん、探してみて。あったらとね、あるよーって教えて。すごい、シンガポールにも進出してるんだって。そうなんだ、シンガポール 色かわいい、かわいいでしょ。でもこれ紫なんですけど、なんかピンクに見える、この配信では。舞台のあれだから、まあ結構濃いですね。ボルドー、確かボルドー、ピンク、ボルドー系。こんな感じのメイク。そう、紫最近多い。なんか最近使い出したアイシャドウが結構紫ベースのアイシャドウパレットなので、そればっかり使ってるからね、ちょっと紫が多いのかな。それが可愛いのか。うん、私は可愛いと思うけど、まあ、人それぞれですね。今日渚ちゃんに睨まれた人多そう。なんでなんで？睨んでる？いつも自覚ない。うん、今日もちゃんと座布団。いや、また座布団を取ってくるの忘れた。今日はちょっとバタバタしてたな。だからね、今は枕に座ってます 今日も枕。髪色変える予定ある？私髪色変えたばっかりだから、まあ1ヶ月は多分このままだと思います。まあ色落ちはするけど。もう黒髪ではないんですよね。なんかネイビー色っていうのかな、ネイビーブラック、ブラック系のネイビーですね。うん。
の種、柿の種が恋しい。柿の種食べたい。柿の種の、そう、お柿の方が食べたい。ね、本当に柿の種は食べ出したら止まらないんですよ。一時期めっちゃ食べてたね、炭水化物なのにめちゃくちゃ食べてました。握手会が終わってもう3袋とか4袋とか食べてた。こういう小さいパックのやつだけどめっちゃ食べてた。美味しいよね、止まらない。なんか東北と北海、あ、東北とその関東とかで味が濃さが違うらしいです。なんか東北の方が味が濃く作られてるので、私は東北に売ってる柿の種が好き。変なこだわりなんですけど、やっぱ味濃いの好きなんですよね。そうかね、東京で買った柿の種食べるとなんか味が薄く感じるんですよ。今まであの北海道で買って食べてたので、そう、寒いからだと思うんだけど、だからね、東京来て柿の種食べた時にあれって思った。味薄くないって。うん、15分早っ。メルティーキッス、メルティーキッスはまだ食べてないです。メルティーキッスって冬にしかあれだよね、売られてないですよね。うん、特別なお菓子っていう感じが強い。冬だけねえ、メルティーキッス、ガッキーさんが CM してたあの古雪が全部メルティーキッスならっていう。あれはもうね、忘れられない。あの CM めっちゃ可愛いしね、えいい CM ですよね。あれうん、冬限定な、限定っていう言葉に惹かれるよね結構。うん、限定なんだって思って買っちゃうことって意外とある気がする。あるある。うん、限定に凪も弱いかもな。なんか、あ、買ってみようかなって思って買っちゃう。お菓子とかだったら。うん、数量限定も買っちゃう？あ、限定の中でも数量？数量限定はなきゃ別にあんまり買わないかも。本当に欲しいものじゃないと買
わないかもしれないです。特にカップ焼きそばは好みが分かれるよね。でもね、あの焼きそば、あの四角いさ、ペヤングの焼きそばとかあるじゃないですか。ああいうの私多分1回ぐらいしか食べたことないんですよね。食べたことある？確か食べたこと1回はあるんですけど、屋台とかに売ってる焼きそばとかは食べたことあるんだけど、そのね、そう、普通に売ってるのは食べたことがない。そのスーパーとかに売ってる惣菜とかじゃないやつ。ゆいゆいがよく食べてる？え？そうなの？嘘？ゆいゆい？本当に主食に近いのですが。でも美味しそうだなぁとは思うんだけど、なんかね、そこまで食べてないな。1回ぐらいしか。ね、わかる。お好み焼き屋さんで食べる焼きそばめっちゃ美味しいんですよ。それはわかる。食べるよね、やっぱ。美味しいよね。オム焼きそばめっちゃ美味しい。もうね、鉄板で焼くとね、何でも美味しそうに見える、ソースが美味しいから。屋台の焼きそばは割と高い。なんか屋台の食べ物って高いよね。お祭りとか。まあでもその屋台を回るのが楽しいんですけど。そう、お祭り大好き。好き。お、好きだって。ありがとう。好きです。型抜きやったことあるよ。結構やったことあります。でも難しいよね。なんか簡単なやつはほんと簡単なんだけど、なんか差が激しい、その型抜きの難易度。でも型抜きってあれですよね、なんか湿らせてやるとやりやすくなるんだけど、ね、湿らせてやってると怒られちゃうよね。屋台の人に。
不正ですね。そう、不正を、ある意味不正です。でもね、型抜き食べたことあるんだけど、あ、チェリオタグッバイマユユさんが、トナカイのツリーありがとうございます。そうです、私型抜き食べたことあるんだけど、あれはね、あのいちごの歯磨き粉味の味がします。食べれる。でも歯磨き粉の味がする。いちごの、いちご、いちごでもないな、ただの歯磨き粉味かな。いちごか。でも多分好きな人は好きかもしれないよ。一応まあミント味っていう感じ。粉っぽい味がする。チョコミント嫌いそう。え、嫌いではない。嫌いではないけど、まあ好き、普通かな。もうね、チョコミント信者って感じではないかも。でも好きな人多いからね、AKB は。でもちゃんとチョコミントを食べたことないかも。でもイメージしてるだけ、味を。がっつりしっかり食べたことはないです。子供向けの歯磨き粉美味しいよね。あー、ちょっとわかるかも。なんか歯医者さん行くと、昔私矯正してたことがあるんですけど、なんかその時に歯医者さん通ってた時に歯磨きするじゃないですか。その時になんか歯磨き粉の味を選べるんですけど、いちご味、ぶどう味、バナナ味、桃味かな。で、私はいつも一番好きだったのはバナナ味です。バナナ味の歯磨き粉美味しくない？ちょっと歯磨き粉で美味しいってそういうのもちょっと変な話なんですけど、でもね、あのバナナは群を抜いてます。はい、そう。美味しいよね。大丈夫、変なやつに見えてない？こんな歯磨き粉美味しいよねとか言って、まあでも子供向けの歯磨き粉だから、そりゃね、味がついてるよね。そう、バナナ美味しいの。うん、ちょっとだけ変な人に見える。あ、やめよう、ちょっと歯磨き粉の話やめましょう。でも歯磨き粉は美味しいものもありますよっていうね。そうですね、マニアックだったな、ちょっと話題がね。クリスマスもうすぐ。確かにクリスマスは、皆さんはケーキを食べるとしたら、ショートケーキ派かチョコレート派か、どっちですか？
ショート、いちごショート派チョコをショート、ブッシュドノエル、あ、なにブッシュドノエル食べたことない。ショート、あ、でもなんか意外にもチョコレートが多い気がしますね。私はちなみに小さい頃は王道ないちごがたくさん乗ったショートケーキが好きだったんですけど、でもね、今はチョコが好きになりましたね。普段はショートだけどクリスマスはチョコ。あ、逆パターン。 あ、そうなんだ。まあ、私はチョコかな。いちご美味しいけどね。まあ、チョコレートケーキにイチゴが乗ってたら最強。わかる。間にイチゴが入ってるケーキは高い。わかるわかる。ねえ、やっぱイチゴって高いんだなって思いますね。なんかショートケーキもいちごがたくさん入ってないと私はあんまりかも。間にちゃんと隙間なく入っててほしい。でもやっぱそういうのって、そういうショートケーキ売ってるお店知らないですか？なんかいちごがたくさん入ってるこのお店みたいな、そういうお店を知りたいんだけど。まあ、なんだろうね。その辺にある？なくない？なんかいちごめっちゃ薄くてさ、全然間に挟まってないみたいなショートケーキが多くて、私が出会うのはなんか。 なんかないのかな。あ、千疋屋。あ、千疋屋は間違いないですね。千疋屋はもう、でもお高い。 千疋屋大好きだけどお高い。でもそっか、東京にはいっぱいあるのか、そういうとこ。私東京のことをあまり知らないな。間にイチゴがどのぐらい入ってるかって見えないからさ、ねえ、ちょっと買いに行くときはじゃあ口コミを見ていきます。 ムースとかは、あ、ムースのケーキも好きですね。なんかカシスとかの、あのベリー系のムースが好き。ムースになってるケーキ。え、店員さんにいちごどのぐらい入ってますかって。 そんなあからさまに聞くのちょっと恥ずかしいな。 答えてくれると思うけどね。
アイスクリームケーキは食べたことないな。あれでしょ、サーティワンで出てるケーキ。あ、ちょっとミラーボール来た。ピースしかしてない、ごめん。ねえ、なんかいつも CM 見ると、31さんの CM を見ると、ああケーキ美味しそうって思うんだけど、食べたことないですね。なんか溶けちゃいそうですぐ。ケーキ食べたくなってきた。あ、この配信見終わったら食べちゃう人いるんじゃない？ ちょっと鼻の先がめっちゃ冷たいんだけど、なぎ。なんで？すごい冷たい。ちょっと鼻の先温めてます。なんかでも今日は常に寒いです。劇場、まあ踊ってる時は暑いんだけど、楽屋とか結構寒かった。そんなに末端冷え性なんですよ。鼻だけ赤くなっちゃう。そう。冷え性だし、暑がりだし、もう忙しいです、私。ふくらはぎ動かそう。え、あったかくなるの？それで。ふくらはぎ？ちょ、聞いたことないな。でも手首足首を温めると体が温まるみたいなのは聞いたことある。ちょっと足首が今冷たいですね。足首ちょっと温めよう。ああ、そうね、首もね。冷たい。めっちゃ寒いわけではないんだけど、お肌が冷たい。
お風呂入ろう、今日ちゃんと湯船浸かろう。汗めっちゃかいたしね。うん。もこもこ靴下履いてないの？履いてない。もこもこはあんまり履かないかも。でも可愛いよね。うん。自分でご飯作ったりする。自炊ですか？でもするはするけど、なんか焼くとかそういう調理方法が多いです。うん。私が今一番作りたい料理は、まあ、これはめっちゃ簡単なんですけど、サーモンを醤油漬けにして、それをご飯の上に乗せて食べるっていうすんごいシンプルだけどちょっと手間はかかるご飯を作ってみたいんですよね。めっちゃ美味しそうじゃない？インスタで見たんですけど、それに青葉乗せて、すごい美味しそう。そう、漬けサーモン。めっちゃ美味しそう。結構そういうなんかサーモン系のね料理が結構回ってくる、私のインスタなんだろう、お気に入りって押してるからかな。タイ語かな、これ。なんて書いてあるんだろう。魚は何が好き？魚はよく私がおばあちゃん家に行くと銀だらをよくね出してくれました。だから銀だらが好きです。銀だらとサバとホッケと鮭銀だらは本当に美味しい。まあ、銀だらと銀ガレイっていうのもめっちゃ似てる魚があるんですけど、でもね似てるけどやっぱ銀だらが美味しいですね。ちょっとね高いんだよね。でもだからおばあちゃん家に行くと、ああ銀だらが、朝ごはん絶対銀だら出るんですよ。あ銀だら食べれるって思ってそう、いつも楽しみなんです。うん、まあ、銀ガレイも好きですけどね。
美味しいから。舌肥えてそう。そんなことはないと思いますけど。うん。タイ語訳してくださった方がいた。渚だった。渚、名前呼んでくれたのか。ありがとう。Thank you。渚。なんかショールームに英語とか全部いろんな言葉訳してくれる機能つけばいいのにな。結構需要あるよね。うん、そうですね。ああ、この長いコメントも気になる。気になる。ね、文字は難しい。うん、まあ確かに直訳だと不自然な日本語になることもあるね。まあそうですよね。確かに、まあまあ。なんかいろんな国の言葉を勉強できる本買おうかな。買おうかな。うん、いや買おう。でもなんか一気にさ、いろんな国の言葉を一気にやるとなんかわけわかんなくなりそう。一個一個やった方がいいかな。ね。そうするわ。でもなんかタイ語ちょっと書けるようになりたいな。
ね、すごい記号みたいな。どうぞスクショしてください皆さん。OK 勉強配信、あ、いろんな国の言葉の。じゃ今日はこの言葉って、確かにそれもありですね。でももうコメントも読めるから、すごく勉強する環境としてはショールームはいいと思います。ね、いろんな知識を持ってる方がいますからね。みんなでいろいろ意見を出し合って。昨日 AKB のファンになりました。本当ですか？何きっかけなんだろう、気になる。ありがとうございます。イエイ。あと中国語も少々やってます。すごい。中国語は結構シュッとかなんか発音がめっちゃ難しいイメージ。チャイ語取ってたけどもう全然だわ。チャイ語っていうの。中国語。同じ発音たくさんあって文章でどこのことかを考えなければいけないんだよね。でもなんかユーカリンが中国語は私をだけだから簡単みたいに言ってた。を。ね、自分のことを「ウォ」っていう。確かに身近にいたわ先生が。ウォアイニーの「ウォ」も一緒なのかな。自分の「ウォ」っていう発音と「ウォアイニー」の「ウォ」も一緒なんですかね。一緒ですよ。そうなんだ。ウォアイニー、ウォアイニー、シェイシェイ。ウォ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 ウ
1声から4声までの発音の仕方があった。すご。サンシャンハオ、サンシャンハオという意味だ。方言でたくさんあるよな、すでにね。を確かに、わとかね、わ単元生中半で、あれなんだっけ、青森弁わ、東北は結構わわわっていうね。それとちょっと似てる、をわ。津軽弁だ。お、サンシャンハオはおはようございます。じゃあおやすみはおはようございます。サンシャンハオ、お、これ朝配信した時言えるじゃん。サンシャンハオ、発音は分かりませんが、うん、あ、ワンアン。でもなんかね、ワンアンはあんま使わないみたいな、なんか書いてあった。ワンアン、サンシャンハオ、ワンアン、ワン、あ、ワンシャンハオ、おやすみなさい、ワンシャンハオ。ワンシャンハオ、イーシャン、イーシャンテン。おやすみなさいなのか、バン、あ、ワンシャンハオはこんばんは。なるほどなるほど。ワンシャンハオ、こんばんは。いい、あ、マージャン。ニーハオはすごく有名ですね。マージャンの意味だった、なんか、え、イーシャンってマージャンなの。マージャンやったことないんだけど。中国語で坂口渚は言えるの。え、なんかこれね、あの北京だっけ、なんか昔エイトのイベントでナルとユイユイと3人で行ったことがあるんですけど、え、どこだっけな、あれ北京とかじゃなかったっけ。でも、ね、その時になんか坂口渚をその国の言葉で言ってた。でも なんていう言葉だっけな、意外と簡単だったはず。でもね、もうね、2年、めっちゃ前なんですよ。3年前4年は言い過ぎ、3年ぐらい前、めっちゃ前に感じる。ウォ、ウォス。
55分、ちょっと57分になったら教えてください。中国語から行く？あ、スクショタイム ね、中国語から行こうかな でも本買ったらね、言語の本。でもちょっと明日はね、お仕事。買ったらちょっと報告します。57分です。じゃあ壇上読みまーす。13位は元気くんアットマークなぎなぎ中さん、ありがとうございます。12位はフォーコ坂口なぎさワンアンアットマーク香港のなぎなぎ中さん、ありがとうございます。11位はサンキューサンキューテンキューさん、ありがとうございます。10位はトカチンさん、ありがとうございます。9位はユータアットマーク茨城のなぎなぎ中さん、ありがとうございます。8位は本兵衛さん、ありがとうございます。7位はメロメロンさん、ありがとうございます。6位はユキタンアットマークなぎちゃん大好きピさん、ありがとうございます。5位はサイレントディームーンアットマークなぎなぎ中さん、ありがとうございます。4位はカンタアットマークカンカンさん、ありがとうございます。3位は銀ちゃんアットマークなぎさ大好きななぎなぎ中ハート、公演見送り、お見送りありがとう、来てくださってありがとうございました。ありがとう。2位はティンプさん、ありがとうございます。1位はチエリオタグッバイまゆゆさん、ありがとうございます。はい、今日はね、もう12時になるので、自動的に配信が切れるまで配信します。はい、今日も一日お疲れ様でした。ちなみに、あさってかな？あさってなぎなぎチューブが公開されます。明日だ。明日なぎなぎチューブです。明日11だもんね。なぎなぎチューブ明日多分9時かな。そうなので、はい、明日は何の日でしょうかぜひ見てみてください。お楽しみに7600人になるかな、これ。7599人の皆さん、今日もありがとうございました。おやすみー、ワンアン。チャルジャー、あ、合ってる？あ、なんだっけ、韓国くん、おやすみ。うんない。おやすみ。ね、707位になった。